JR 新川崎駅周辺の高層ビル群。このニューシティに向かい合うこんもりした緑の丘は夢見ヶ崎、通称加瀬山。ここには昭和47年に開園した川崎市の夢見ヶ崎動物公園があります。開園当時9種およそ60匹だった動物も現在では58種およそ300匹にまで増え、休日ともなれば川崎市民をはじめ東京や横浜からも家族連れが訪れます。今年は私の年よと山島馬。南西アフリカの山岳地帯に住む珍しいシマウマです。寒くなって元気いっぱいの動物たち、フンボルトペンギン。シベリアヘラジカ。色鮮やかなチリフラミンゴ。動物と触れ合える憩いの場、夢見ヶ崎動物公園は年中無休で入園は無料です。